名人たくさん草の色ありがとう。クロルーム最高。いやいや、母ちゃんを作ろう。にゃんまんかわいい、ありがとう。名人たすかいさん、草ありがとう。白金さんかわいい、ありがとうです。スカイさんかわいい、ありがとうございます。うーん、緑やないか、臭いべだからかっちゃん臭いべだからどう星ピーかわいい、ありがとう。やっちゃん100キラありがとう。名人たくさんたくさんありがとう。草たくさん。スノースノーさん100キラキラありがとうございます。やるなお主。どうかっちゃん、コメちゃん、ヤッホーイ、ケンタン、クロルーム最高。わかる、めっちゃわかる。うわすっごい緑、すっごい緑でしょ、見て、すっごい緑なの、すごないロミツさん、お作ろう。やっちゃん、くさありがとう。まちゃまちゃにゃわん、バラが咲いた、バラが咲いた、真っ赤なバラが、ありがとう。やっちゃん、草たくさんありがとう。草とバラのコラボをいただきました、ありがとうございます。緑ルームちゃうわコメちゃん100キラありがとう。ビエナルさん、やっちゃん、草ありがとう。耳に針金ついとるねついとるのかっけーです、カイさんがチャキーン、ダランちゃん、こんにちは、おかえり。梅ちゃん、お作ろう。ヤーさん、お作ろう。ビエナルさん、草ありがとう。マルタンかわいい、ありがとう。かっこいい、スカイさんからいただき、ちょっとフォロー外さないでね、みんなみんなフォロー外さないで。ビエナルさん、オエスさん、ありがとう。クサ、黒髪じゃなくても許す。え、マジかっちゃん、優しい。ここ黒髪だから許してくれるうわ、クサ色やね、小学生か、やんやん反応が小学生か。おいすさん、ビエナルさん、クサありがとう。カンさん10キラありがとうございます。ゲンタンもクサありがとう。カチャかわいい、ありがとう、ありがとう、嬉しいわ。クサたくさんないわ、正座させられるのこの12月9日、2ヶ月前に やらかした冷たいダジャレにより私は正座させられるのですか。虹色カズさんいますか、いますか。虹色カズさん手挙げて。虹色カズ、ねえ、コメントビュアが全然つながんないんだ。なんかこれコメントビュアでつながらないという不具合が出ているとお聞きしました。サトコンさんかわいい、ありがとう。クワちゃんもかわいい、ありがとうです。アクセもいい感じ、リリン、ちょっとあの攻めてみました、今日はかっこいい感じで。ビエナルさん、こんばんは。いやいや、アキラチ、草すごいね、草たくさん皆さん草たくさんありがとうございますうん、アキラチ、やんやん、草ありがとう。めちゃめちゃなんかさ、なんかさ、あれじゃないの、ちょっとさ、悪役みたいな人。クエちゃん流れ星ありがとう。マルタン、ポポクマさんありがとう。クエちゃんの頭の色が緑になりますように。ピッコロやんありがとうですマルタン、キラッチ、クサありがとう。エンタの神、あ、芸人なんだ、まちゃまちゃって。なんかあのプロレスラーかなんかかと思ってた。ヤーさん、ハートありがとう。マルタン、クサありがとうです。ヤーさんから愛のハートありがとうです。ダイクさんこのテロップ入れたよって思ったけどさ、テロップの入れ方よタララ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 ラ。岬金、こんばんは、おかえり。名人たん、くまぽぽさんありがとうです。あきらっちくさんありがとう。ぽぽさん、ぽぽありがとう。秋だよねっていう格好してるね。ゆひろさん、こんばんは。右手につけてるのは戦闘用
捕まった感じになってるの。ちょっとねこれね、ちょっとなんでこうなったかわかんないの。アキラチクさんありがとう。ヒロさん30キロありがとうございます。リンクさんかわいいありがとうです。ラペペーポンさん、クさんありがとう。カリンちゃんもクさん投げてくれてる。テリーちゃんもクさんありがとう。クさん草色髪の毛姫様かっけえアニメのキャラみたい。本当ありがとうケンタン。えらんべべビエンナールさん、ポンさん、テリちゃん、カリンちゃん、クサーたくさんありがとうです。クサーありがとうございます。ミサキンクサーありがとうです。32回目の結婚記念日で静岡旅行だって。あれか、31回目は別府に来た時のやつだ。あれから、え、あれ1年前2年前、30回目だったっけ。あれマルタンかわいいな。ありがちゅありがちゅです。ありがとう。すごい草たくさん、草たくさんありがとうございます。ちょっとアクセサリーが取れなくなる事件が起きそうな感じだ。愛の言葉をリール。あ、なんかハロウィン感ないですか今日。なんかすごいハロウィン感すごくない。なんか後ろのオレンジに髪の毛の緑でハロウィンって感じがすごくない。さとこさん、クロファミリーありがとうです。くっさありがとうです。たりちゃん、さとこさん、かりんちゃん、くっさありがとう。みさきん流れ星ありがとう。みさきんが草のベッドで安眠できますようにかちゃんが手を挙げてる。くわちゃん、ぽぼさんありがとう。あ、ここあれかな、虹色かずさんいますかぐらいのとこかな。かっちゃんが手を挙げてるってこと。みこじーありがとう。マルタありがとう。てりちゃんありがとう。草メイジータン流れ星ありがとうです。メイジータンが美味しいハーブティー飲めますように。ハーブティーとかも美味しい季節になってきましたぜよ。え、全然浮いてない、すごい。だってえ何が浮いてないの。え、何が浮いてないやばいやばいやばい、渋滞中もしかしてだけど、今日も渋滞中。大丈夫そう大丈夫そう。タラちゃん、ポボクマさんありがとうです。サトコンさん、ポボクマさんありがとうございます。ミコジスカイさん、クサありがとうございます。クサくっさくっさくっさ、鎖骨きれい見えてないね、かっちゃんねありがとう。ヒロピーきれい、ありがとう。おかえりヒロピー。うみんちゃん、くさありがとうございます。たくさあたくさんたくさん。うみんちゃん、くわちゃんありがとうございます。大草原金さんから大草原ありがとうございます。ちょっとあの大草原の時はあのお笑いでこれだ、ちゃんと草っていうね。ありがとうございます。鎖国綺麗じゃないね。海着さありがとう。おいさがもうすぐ1111ポッキーポッキー配信。ゴチライトさん、こんばんは。女子プロみたいななって、こえちゃんが嫌だって。金さんから大草原なんか面白い笑いないのかなありがとうございます。アッキーポポさん、ありがとうです。海ちゃん、お作ろう。ナオトさんかっこいい、ありがとう。ナオトさんお届けありがとうです。おじおじでぶちょちゃん、おじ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 、わーお、キーさんからたくさん大草原草たくさん、さすがです。リンクさんありがとう
わあ、たくさんありがとうございます。たくさん草たくさん。うっちゃん黒ルーム最高だよね。わかるわかる。これ何え、あき草ありがとう。草草これ葉っぱです。リレさんも草ありがとう、ありがとうです。おじおじが葉っぱ、葉っぱじゃない、800回、おじおじが800回、800回配信だぜ。私が私のことを愛して何が悪いの、嫉妬でしょうか、痛いだとか、にゃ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 、届きませんねそのリプライ。大好きなお洋服じゃいな。800回、トップテイディーありがとうございます。おじおじに、おじおじに何書こうかな。おじおじに何書こうかな。草書こうかな。草書こうかな。バラン書こう。バラン、おじおじにバラン書こう。おじおじ800回訪問ありがとう。ばばー、おじおじいつもありがとう。もっとコメントしていいんだよ。ありがとうです。パチパチパチ。やさぐれ草になった旦那様が。旦那様からおじおじに愛を込めて花束を、大げさだけど受け取ってよ。ありがとう、ありがとうです。金さんから愛を込めて花束を、大げさだけどおじおじに、ありがとうございます。800回のお祝いパチパチパチ、ありがとうございます。おじおじ見てくれてるかな。たけちゃん、たかぴんも草投げてくれてる。こむちゃんもありがとう。やさぐれそうだ。やさぐれてんじゃないの。いや、うまいけどさ。うまいけどさ、やさぐれそう。草って書いてね、そうって読むね。うまいね。おじおじどこ？おじおじ見てる？ねえ。あ、おじおじペコしてくれてた。ありがとう、おじおじ。バランは仕切りですね、まさきんが。ちゃんとバランかけてるでしょ？バランっぽいでしょ、ちゃんと。ここ何？工場でなんかミスったバランかな、これ。切り方ミスられたバランかな。はなちゅんもパチパチって、ケンタンもパチパチってしてくれてる。ななままもスカイさんもパチパチって、メイジンタンもパチパチしてくれてる。ありがとうございます。おじおじいつもありがとう。これからもよろしくです。やまちゃんって何？あきちゃんどないしてん？キュートバラン。ドラクエとか出てくるスライム。わー、おるりとんぼさんもいらっしゃいますか。ちょっとどうしましょう。コメントピュアが使えない問題はとてもとてもとてもテンパっております。何もわからない。渋滞が大変。ちょっとどうしましょう。
しだらおまけでしょってこうた企画外バラン家個性です。ルリトンボさんいらっしゃいますか。キーさんからルリトンボさんにもありがとうございます。あなたはそして草もたくさんありがとうございます。ハラチュもナナママも草ナナママって言った今草ありがとう。サマエビトさんハートありがとう。おかえり。おかんもありがとう。ヒロタンハートありがとうです。ロンロン、ハラチュンボボさんありがとうございます。ロンロン、クサありがとう。キーさんからレインボースターありがとうございます。ありがとうございます。たくさんすごい。ちょっと待って、どうしましょう。ノマさんも投げてくれてた、ありがとう。口半開き、わお。かっちゃんハートありがとう、ありがとう。ケンケンも投げてくれてた、草ありがとう。マルタも草ありがとう、ありがとうございます。おーばー、とめきちからバラをいただいております。ありがとうございます。うっちゃんもハートありがとう。ちょっと腕が疲れた。ちょっとこれ何、のりたかさん今コメントビューは改善中。さかなさん草ありがとう。ピエロさんもありがとう。としゆきさんもるりとんぼさんもありがとうです。ちょっと過呼吸になってくるわ。どうしようどないしよう。ちょっと待って、ルリトムさんがとりあえずいらっしゃることが判明したので。700回だったよね、ルリトムさん。あらちゃんありがとう。ルリトンボルリトンボルリルリトンボルリトンボ。ルリトンボさん、セーラーと機関銃の歌詞分かったよ。ちょっと分かったわ私、ルリトンボさんが3番黒っぽいって言ったの。ちょっとセーラー服の女の子でも書いとこうかな。セーラー服といえばツインテール的な感じかな。セーラー服ってどんな感じだっけ。あれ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 、セーラー服ってあれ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 、セーラー服ってどんな、あこうしたらセーラー服っぽい、あこうしたらこうしたらセーラー服っぽい。ちょっとなんか10も足して10じゃないねこれね。まあいいか。カズカズさんおかえり。ポンポン、じゃあほじほじ中だった。ポパイがスカート履いた感じ。セラックに見えるでしょ。ルリトンボさん700回ありがとう。パチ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 、ありがとう、ありがとうございます。ルリトンボさん、これからもどうぞよろしくお願いします。700回もありがとう、ありがとうございます。水平さん、セーラー服、セーラー服ありがとうございます。ルリトンブさん700回。デザートにぶどういるかっちゃん、どうしよう、コメントどうしたらいいかな。コメントが多分もう消えてしもってコメントが消えてしまいました。多分コメントが読めない分もあるだと思います。すいません。今もった背景もあって髪色ハロウィン感あるね。ねね、それね、くさくさって金さんが言ってる。草たくさんありがとうございます。金さん、ハーブティーって名人たんが、晩ご飯カレー食べた。髪色全然浮いてない。本当似合う、似合う髪色。
はねはねかわいいってかっちゃんがありがとう。ブニ太郎さんまたね。あだだだだだ。ありがとう。たけちゃん100キラキラありがとうございます。腐ってはいけません。腐ってはいけません。匂ってもダメです。え、たかぴー100キラキラありがとう。けんけんもかわいいってありがとう。おしゃみどりをのぶふ。けんけん、黒ファミリー入ってくれてた。けんけん、もういるかな、まだいるかな、もういないかな、まだいるかな。ありがとうございます。のまさんもありがとうございます。ネイルも、ネイルも。超イケイケじゃない。チョコパフェいいね。何の歌やって。横から見てると、さらにインパクト大。すごい。ハロウィンはチャイナ祭りって買っちゃう。草色ってこったんがパチパチしてくれてた。草色のクロちゃんこんばんはです。どうもおこたん。まこたろうさんこんばんは。ありがとうございます。あ、おじおじの800回に追いついたコメントが、おじおじもありがとうございます。ありがとう。こちらこそいつもありがとう。アメジータもコメントビューはつながってないって。コメジュータ気にしてまへんってかっちゃん、ありがとう。バラン買ったらおまけついてた。コメビューつながらないの調べてみたけど解決策つかめず。ありがとうございます。スカイさん情報送ってくれて。ハラチュン来たーって。得するじゃんってこう歌が。何の歌やこれってかっちゃん。今のはサザンオールスターズのコアって桑田佳祐さんの若い広場って曲。ポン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 。ナナママスカイさん、ルリトンブさんにパチパチありがとうございます。ありがとうございます。ちびまる子ちゃん風セーラー服。セーラー女子もう諦めようって命じてあげて。マニキュアも素敵かちゃん、ありがとう。嬉しい。明日なるわ。ルリトムさんありがとうございます。こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。本当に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 。コメントが草に飲み込まれました。目立つ髪やのね。私すぐ見つかっちゃうね、この髪の色の間。セーラー服の特徴はでかい襟立てると遠くの音が。そのための襟なんでしょう。あの水平さんのルリトムさん、でかいイヤリングも目立つ。だってやった。髪は草色。そうそう、魚さん草いべに出たので草色にしてみました。イケイケでかっこいいのに可愛いってスカイさん。どうせなら毎日髪の色変える。怖っ。上量多すぎて脳みそ追いつかんて。スカイさんが紫、緑、黄色、青、ピンク、銀、金、モヒカン。モヒカンには線を。年末年始の帰宅ラッシュ。あら可愛い、ありがとう。ジュウさん可愛いね。ありがちゅです。ありがちゅ。彼らさん、金作さん、ありがとうございます。金さんから草をいっぱいいただいております。ありがとうございます。あざかみさん、草ありがとう。ありがとうです。ありがとうございます。どうしましょう。ちょっとポボさんもありがとう。あざかみさん、スカイさんかわいいね、似合う。ありがとうスカイさん。ありがとうです。フガチも草ありがとうね。カルシファー塗ったの。カルシファー、カルカズカズさんも草ありがとう。ありがとう。あわわわ大草原もありがとうございます。ルリトムさん、魚さん、草ありがとうございます。ちょっと酸欠になりそうなんかわかんないけど、ちょっとすごい。なんかこのぴょんぴょんの具合は手投げな気がしてならないのです。指大丈夫ですか。ありがとうございます。臭いめよアバター。全部緑にして角つけたらいいよ。ということ、何になるの私それ。何キャラおかん。ネイルも結構キラキラって。まあ、キラキラ。すき焼き食べるかっちゃん。カレラさんこんばんは。草ありがとうです。ありがとうございます。すいません、途中がコメントがめちゃくちゃ飛んだかと思います。草投げてくださってる方もありがとうございます。ラムちゃん、
あ、ラムちゃん緑だっけ、髪の毛だっちゃ、あ、そういうことか。え、なんて曲だっけ。え、つのあるよ多分。あった、ラムのラブソング、いろんな人が歌ってる。どれが正しいんだろう。マチコ、マチコ先生。え、これどれが本家どれが本家、これ、これか、香取慎吾。名人さん短髪しないと草薙剛し、そばにいるとやけどするぞって。ふがちかわいい。さあ、今臭いべだから、ここにふがち飛び込んだらもう、もうすごい燃え上がるね。あ、ゾロもそっか、緑だね。うんうんうん、水分と敵を消してねって言ってくれてる、ありがとう。させないのグー、やった。ちょっと緑だからさ、今日紫の服着てたんだけど、緑だからなと思って黒い服に変えたの。似合ってるって、おかんが。嬉しい、ほんと。クレちゃん短髪みたい、五輪、五輪ぐらい。あんまりそわそわしないで、あなたはいつでもキョロキョロ、よそ見をするのはやめてよ、私が誰より一番好きよ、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 星たちが輝く夜景、夢見るのあなたのすべて、愛してもあなたは知らんぷりで、今頃は誰かに夢中、この人っていくつも愛を持っているのね。じゅんさん音符ありがとう。草木さん、草ありがとうございます。じゅんさんからかっこいい、いただきありがとう。あんまりそわそわしないで、あなたはいつでもキョロキョロ、よそ見をするのはやめてよ、私が誰より一番。マルタン、クサありがとう。フガチ結婚していいよ、ありがちゅ。カレナさん、ポポさんありがとう、ありがとうございます。タラちゃん、クサありがとう。ファイト、ありがとう。ジュンさんここ出ないって。あたかな人って、私だけ愛してよ。オリジナルが松谷優子。あ、合ってた、この曲だ。ありがとう、ルリトムさん。あ、ガブちゃんおかえり。ゾロくらいの短髪見てみたいって、コータン似合っちゃうよ、似合っちゃうよ、大丈夫。私がいつでも一番、あなたのすべてが草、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 一番臭よ。あんまりこの替え歌は良くない気がした。今日から今日から君がって感じ。うんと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 、黒が誰より一番。そう、クラさんおかえり。500回訪問、本当だね、訪問回数のお祝いが今日いっぱいだ、嬉しいね。お祝いデーだ、500回。パチパチ、クラさんありがとうございます。ゆけもおかえり。そういえば谷村さん、え、アリスの、え、アリスの下ろしてたらどんな感じかも見てみたい。これね、下ろすとね、え、ちょっと危ないかな、こんな感じ。え、見える、こんな感じ。え、見える、え、見えてる、
見える？え、見えてる？見えてるよね。見えてる？くさ。くさくさくさ、たくさんありがとうございます。似合うのってこと？くさくさって金さん、ラブちゃんに謝って、あなたの全てがくさはちょっと失礼な気しかしない。そう、髪緑になったの。めっちゃ緑。うるせえやつらは現役やろって。くさ。とりあえず姫、ハッピーバースありがとう。くわちゃんがそうって、激かわやんか。ほんと？嬉しい。アリスの谷村さん亡くなっちゃったの？そうなの？見えてる、やばーって。スカイさんが、クワちゃんが泣いてる。赤、谷村先生。腐ってる。クワさん、違います。腐って腐るの？腐って腐るんですか？ちょっと何言ってるかわかんない。いいじゃんって。ちょっと待ってね。クラさん、まだいる？あ、下ろしてる方が好きだって。下ろしててもいい感じ。下ろしてるのはね、ちょっとね、いつでも見れると思うよ。今日はちょっとあの、髪結ぶ。え、何？これ髪結んでたらさ、ちょっと強め？強めに見える？草は腐ります。草腐るんだ。あ、腐葉土ね。なるほどね。なるほどな。なるほどな。なるほど、なるほど、なるほどな。どこごじったんだろう。くらさん500回、くらさんが500回、500回、500回、くらさんが。めっちゃジャンボリミッキーって言ってる。じゃあクラさんにミッキー書こう。怒られるかな。クラさん、500回訪問ありがとうございます。これミッキークラさん、ありがとう。パチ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 、いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。クラさん、そして、Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kura-san. Happy birthday to you. お誕生日昨日おめでとうございます、Kura-san。 パチパチパチ。すごいね。すごいね。見て、このコラボ。おめでとうです。素敵な一年になりますように。
素敵な年をとってください。おめでとう。くさくさくさ、もうすごいくそくそくそじゃないよ。くさくさ、ありがとうございます。ダダさん、キンさん。ありがとうございます。おかん、ありがとうございます。ありがとうございます。一文字間違えると大変なことになりますよ。みんな気をつけて、みんな気をつけて。一文字間違えるだけでもう恐ろしいことが起こるね。ペースさん、タッドさん、キーンさん、うおーありがとうございます。おかまるた、ありがとうございます。どこ、武蔵さん、ポポありがとう、ありがとう、ありがとうございます。すごいね。スカイさんから、バーラが咲いた、バーラが咲いた、真っ赤なバーラーが。クラさんにありがとう、ありがとうです。タラちゃん、くさありがとう。おかんから、愛を込めて花束を、大げさだけどくらさんにありがとうです。さまやびとさん、ハート追加ありがとう、ありがとう。じゅんさんも、くさ、ななままもくさ。ちょっとくさ言うのがちょっと怖くなってきた。おかんからね、花束ありがとうございます。ちょっとすいません、ちょっとあの草でね、埋もれてね、ちょっとね、あのお礼が言えた。じゅんさん、大草原ありがとう、ありがとう。おかんかわいいね、じゅんさんかわいいね、ありがとう、ありがとうです。明治田も草ありがとう、ありがとうです。くらさんも草ありがとうございます。キーさんから、これはくらさんにかな、愛を込めて花束を、大げさだけど受け取ってよ、ありがとうございます。すごいたくさん、たくさん。くそくそ、それこそくそ。言葉気をつけ。年間 NG 集大称号。くすくす。にゃわにゃわ、どうしたの、どうしたでござんす。タレちゃん、ピーパピーかわいい、ありがとう。交代目って言われて、カットカット。ありがとうございます。てくらさんね、お誕生日おめでとうございます。ななママからもおめでとうって、スカイさん、キーさんからもハッピーバースデーありがとうございます。ミッキーのかぶり物かぶったメガネ外したのび太くん。違う、誰がのび太くんや。ミッキーだわ。ミッキーとプーさんが合体した。スカイさんからクラさんにパチパチありがとうございます。マルさん、10キロありがとうです。ハーフアップの方が強めに見える。なんかちょっとさ、歌歌ってそうじゃない。ジャンボリージャンボリーってキーさんが歌ってる。こんな感じなの。ジャンボリミッキー、雑草、黒絵も肩きれい、ほんと嬉しい。とりあえずピースしとこう。おいしさんからも、くらさんにお誕生日おめでとう、ありがとうです。おかん、きんさん、ななまま、たらちゃん、くそ。ありがとう。ありがとう、ありがとうございます。すごいね、草がいっぱいだよ。ちょっと本当に草っていうのが怖く怖いんですけど。てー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 。ジャンボリミッキー今人気なの？そんなに、そんなに人気なの？なんか私結構さ、ショーとかあんまさ見てこなかったんだけどさ、なんか誰でも楽しめる的なやつなのかな。めっちゃわかる、本当にこんな感じの髪色の歌手いそう。ロックな女子、雑草魂のボーカルです、どうも。おいすさん、
くさんありがとう。キーさん、おかん、たくさんありがとうございます。たくさん、たくさん、草、草、たくさん。違う、草、たくさ。違う、え何が違う、インナーカラーじゃないとこが良き。そう、なんかね、そう、全部やっちゃおうってなった。前回はね、ここだけのインナーだけだったんだけど、今回はこっから下全部。緑、草色です、草色です。隠したナイフが似合わない僕。あー、パピモン、くさくさー、ありがとう。葉っぱこれ葉っぱありがとうです。ひび割れながら、秋の草といえばみんな何思いつく？秋の草。君と出会った奇跡が、あのちょっとバンドのボーカルあれっぽくない？免許ない、免許ないよ、それ以外すべて揃っているのにって歌歌ってる人のバンドの感じだよね。草、豚草、あ、豚草、すすきパピうまいね。絵文字だったらあれ、あのあれになんないんだ、星になんないんだ。緑、うー、お嬢かわいいわ、ヨカちゃんありがとう。秋の草、すすき、そう、私もすすきがすぐ出てきた。でもすすきは緑じゃないよね。え、緑の時期ってあるの、すすきがとりあえず来月にはお父さんどこ行った？くっさ、そのマイクのやつさって、うん、中根かなさん、中根かなさんっていうの、あれ 2.5 次元女優にもなれそう。本当、私 2.5 次元系のそのアニメ系が原作の舞台とか出たことないんだよね。結構 2.5 って言ってもさ、なんていうのかな、こう小劇場でやってるこうアニメっぽいやつとかもあるじゃないですか。あれとかもがっつりずらかぶってやってるけど、いろんな髪色で、ああいう系出たことないんだよね。パッカリくんにモザイクかけてるみたいよもぎ、え、タバコ、タバコ、タバ、タバコの葉っぱ収穫時期ですか？え、そういうことですか？キーさん、肉草って何買っちゃう？秋は月見バーガーそれ買っちゃう月見バーガー食べたいだけでしょ。おいさ、すすきと団子とお月様ね、すすきのイメージはあるけど。あ、クワちゃんおやすみ、ありがとう、ゆっくり休んでね。確かそういうお名前だった気がする、歌が強烈でうろ覚え。歌詞は、君と出会った奇跡がこの胸に溢れてる。コスモスの季節ですね。あと金木犀がかん漂ってきます。金木犀の香りが漂ってきますよね。スズキ、スズキはそれ人？魚？スズキとブタクサね。ブタクサは結構さ、花粉症持ってる人もいるよね。キモクセの香りすごいね。姫はひまわりです。あ、そうなの、太陽のように美しい。勝手にいいように言っちゃった。チンゲンサイって秋、秋の七草。あ、春の七草は食べる草で、秋の七草は観賞の七草でしょ。みんな七草全部言える、秋の七草。これなんかこの前実家帰った時ちょっと話出たよね。チンゲンサイ美味しいねあ、そうなんだ。やっぱね、あの旬の野菜とか旬の時期のもの食べると栄養がたっぷりでいいっていうね。ちょっと咲いてるだけで香ってくるね、すごい美味しいね。
三色団子、秋の七草、秋の野に咲いている草花を指折り数えると7種類ある。それはリスナーみんなに向く黒ひまわりペカーキーさん、草追加ありがとうございます、ありがとうございます。草庭に金木犀2本あるんだけど、もうすっごいの、すっごい香り、もう金木犀、双剣美茶の成分言えるか、16個あるんだっけあれ、うん、太陽のように美しい、いやいや拾ってくれてありがとう七草正月やろって書いちゃう、そうそうそう、えキーさん、えくさくさくさ、何の話でしたっけてかハトムギ玄米、ハトムギ玄米、月味噌、そうケミちゃん他の入ってなかったジュンさん、ポポさんありがとう、テイチさん、クサありがとうです、ジュンさん、クサありがとう、タトさん、ポポクマさんありがとうございます、ありがとう、おかんも草いっぱい投げてくれ、ハトムギハブチャプアール、カレラさんありがとう、いってらっしゃい、またね、待ってる、ドクダミハブチャプアール朝車乗る時も夕方帰宅した時もムハーってなるってたっちゃんハートありがとう、ドクダミハブチャプアールが正しいの、ちなみにハギの花、お花、クズの花、なでしこ、なでしこも秋なんだ、おみなえし、おみなえしってわかりますみんな、クレちゃんが太陽か、それで真っ暗あれ、うっちゃん画面見てて肌黒くなったえ、はぎ、これはぎだっけ、草冠に秋ははぎだよね、はぎとおぎが分かんなくなるんだよねはぎの花、お花、クズの花、なでしこの花、おみなえし、ま、藤バカま、朝顔だって。ハゲの花、草。ほら、ハギでしょ。おぎがハゲく、ハゲそう、ハゲ、ハゲ？ハギ。大きな服はもしくはお好きな服はで覚えますって、え、七草は、うちゃおぎ、うちゃのおぎだこれ、おみなえなうし、おみなえしってこれか、見たことあるって、スカイさん、え、マルタ、草ありがとう黒は太陽、茶はやっぱおうよ茶、みんなさ、お茶何が好き、お茶何が好き、みんなセボたちのララバイ、ララバイ、ララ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 、あ、違った荻窪おぎのラオギ、何それよう、にをとるわっておかんが、金木犀の話かな、ジャスミン茶好き、美味しいよねジャスミン茶、麦茶ね、うっちゃん、もう子供の頃は麦茶一択だったわ、まさきんは伊右衛門、この時期なら伊右衛門のほうじ茶、この時期なら季節によって変わる感じですか、あ、コウタンとスカイさんほうじ茶、カントウッチャ、タントさん、タントさん、くっさー、タドさん、くさちょっと草イベント中は座布団じゃなくて草配っていこうか、面白いこと言った人、ビエンナーレさん、草ありがとう、ありがとうです、お花をお花と呼べば、大きなススキと呼べばお好きな、お花ってススキのことなの
サブと没収されてる感じ。あれ、いつの間にかレベルアップ。まさきん、ありがとう。金さん、毒ダミ茶。毒ダミ茶って言われるとルリトムさん思い出す。毒ダミ茶って私飲んだことあるのかな、あるのかな、よく聞くけれども。16茶に入ってますっけ。萩の萩は秋の花だからおはぎ、ボタンは春の花だからボタン餅、お彼岸のお供え。へえ、そんな違いがあるんだ、加藤ちゃん。くさ。夏は麦茶とか香ばしいのお茶飲みたくない。ああ、お花はすすきのことなんだって。いや、ほうじ茶も香ばしいから。うん。なんかほうじ茶はあったかくても飲むイメージあるから、ちょっとわかるかも。夏は麦茶、冬はほうじ茶の気持ち。番茶。番茶ってどんな茶？毒ダミ、あれだ、そうだよね、ソケビちゃんには毒ダミ入ってるな。お嬢は何が好きなんや。茶、ジャスミン茶。最近はジャスミン茶。おもちゃのチャチャチャ、おもちゃのチャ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 、おもちゃのチャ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 、空にキラキラお星さま、チャチャチャ、みんなすやすや眠る頃チャチャチャ、おもちゃは箱を飛び出してチャ、踊るおもちゃの加藤お茶さん。緑茶も好き、普通に。年中麦茶だって、うちゃ。え、冬はあったかくとかじゃなくて冷たい麦茶、うちゃ。抹茶ラテも美味しいね。この前なんか抹茶ラテと思って買ったら普通の抹茶で苦かった。あ、抹茶ラテの新しいのだったらなんか香りがいいって書いてあると思って買ってみたらただの抹茶だった。なんか抹茶の味がした。特茶のジャスミン茶めちゃくちゃうめえって。なんかね、物なんか売ってあるさ、そのメーカーとかでさ、香りとか色とか違うよね、ジャスミン茶。スカイさんがとことこ、こんばんちゃ。そちゃですが。なんか金さんとスカイさんがセットみたいになってる。くそ。スカイさん流れ星ありがとう。スカイさんが渋いお茶を飲めるようになりますように。スカイさんからくさ、ニャーマンくさ、ありがとうありがとうありがとう。カットちゃんぺ、カットちゃんいいよね、なんか幸せそう。あのカップル好き、年の差カップル、なんだっけ、カットちゃんさんと名前忘れちゃった、あの女性の、もう読み方忘れた、ルリトムさんの、おみなえしだったっけ、なんだっけ、おばなおおききょうなでしこふくじゅそうくずはぎだって。ききょうもなんだ。くらさん、かとちゃっぺ、なんでもありのルームやって感じ。だって黒のルームだもん。冬も冷たい麦茶。え、なんかさ、冬になるとさ、急須でお茶飲みたくなる。うん。姫様、お家で茶葉から入れたりする。急須でお茶飲みたくなる。けど、急須は、ない。うちいつから急須ないんだっけ。なんか急須で飲みたいと思って急須を買った冬があったんだけどな。その後急須どうしたんだろう私。結構私コーヒーが飲めない代わり紅茶とか最近飲む。だからホット茶好き。ホット茶ホット茶ホット茶好き。おかん、くさ、ありがとう。トウモロコシ茶とか
黒豆茶も美味しいね。なんかさ、ハトムギ茶だっけ、お肌にいいのは。なんかそういうのもあるよね、体にこうどういう栄養素があるかみたいな。センブリ茶は罰ゲーム渋いお茶、あのおじいちゃんとかが飲む熱くて渋いお茶あちゃお茶玄米茶、何それスカイさん、サーヤさん、くっさー、ありがとうございます。にゃわんハートありがとう。みーそさん、くっさー、ありがとう。なんだ今のってこう急須から直ダメージが湯飲みに入れるくらさんこういう状態こういう状態あちいあちい。なんだ今の待って。家庭科で茶作ったことあったの。え、それはお茶を乾燥させる作業ですかってこと。かっちゃみーそさん、くさありがとう、おかえり。ホット茶うっちゃ鍋とか食べてると、あーまあ確かにね、あの熱い食べ物食べてると、そうね、お冬とかはあのそうね、あの温かいの食べるとちょっと冷たいの飲みたくなるかも。あとあの暖房とか効いてたら冷たいの飲みたくなるかも。ほとちゃんスカイさん、クサありがとうございます。妙にネガティブな時ある。え、なに、あ、じゃあネイティブかもうだった。プーアール茶、プーアール茶は私どんなお茶かわかんないかもしれないです。なんかハトムギとかは飲んだこと、え、あ、ハトムギ飲んだことある。毒ダミとか多分飲んだことないけど、毒ダミ草とかの香りは嗅いだことあるので、ああいう香りのするお茶かっていうイメージはあるけど、プーアール茶、プワルちゃんはどんなお茶。ミサさんもんだった。かちゃん、くさーなってる。煎茶を熱湯で入れると熱すぎるから、茶こし茶葉とかく氷2個ほど入れてお湯を注ぐといいロボットになった気分だった今。ああ、そうね、あの緑茶とかあの急須とかでお茶入れるときは、私が習ったのはあの湯飲みに1回お湯を入れて、それから急須に入れると、ちょっとその間にお湯がちょっといい感じに冷めるからいいっていう。チラン茶、チラン茶、チラン茶、なんかあのチラン茶とか静岡茶とかはすごく美味しいって言いますが、飲み比べしてみたいです。チラン茶といえば鹿児島ですね。あたい茶よりコーヒーだって、かっちゃんが。そうなのか。コーヒーもね、飲めたらかっこいいんだけどな。急須で入れるときはお湯を冷まして入れる。入れるけど、煎茶を熱湯で入れると熱すぎるから、こう茶こしに茶葉と、あ、激アツの渋々じゃん。そう、えぐみというってことは普通渋いというか、クラフトボス好きだって片言。みえなるさん、ポポさん、ありがとうです。ありがとう。急須使わずホットで沸かしたお湯をすぐ使うときだ。あ、そういうことね。ポットで、ポットでポットで。ちゃちゃは秀吉のなんか女だ合ってます。あれ、徳川家康、あれ、プアールはヤムチャの手下。え、そうなの。ヤムチャは知ってるよ、ドラゴンボールでしょうっちゃんもドラゴンボール言ってる。ピッチャー、キャッチャーさやさん、草レリトンブさん、毒ダミは庭に勝手に生えてくるから摘んで乾燥させて毒ダミ。ね、ルリトンブさんからそれを聞いて衝撃を受けたから、毒ダミ茶って言われるとルリトンブさんを思い出すようになった。オルちゃん、おかえり。初見じゃないでしょ、フォローもありがとう。
みそさんは加藤茶言ってる。お茶屋さん行くの好き、いろんな香り楽しめる。ええー、ですな、素敵ですな。なんかこうお茶とか、あの中国のさ、あのちょっとこう形式ばったさお茶の入れ方するさ、あのお茶を趣味にしてらっしゃる方もいらっしゃいますよね。私あれびっくりした、ウーロン茶が、あのもともとはその緑茶とかと葉っぱは一緒で焙煎の仕方が違うだけでウーロン茶になるっていうのを知ってびっくりした。ウーロン茶ってあのその葉っぱの種類が違うのかと思ったら一緒なんだと思って。あきちゃん、ぽぽさん、ありがとう、ありがとうです。玉露が美味しいな、わかる、だってくらさん。あきちゃん、くさー、ありがとう、ありがとう、あきちゃん、くさー、言い方ってあきちゃん、加藤ちゃん2回目加藤ちゃんね3回目ぐらいだと思う。さあ、やさ、ほうじ茶ならポットに入れたままで飲めますって。ほうじ茶とさ、玄米茶の方が甘いんだっけ。ほうじ茶の方がちょっと渋み苦みがちょっとある気がする。ちゅうさん、くさー、ありがとうです。あ、深呼吸の時間、おいしさん、ナイス。なんかカリンちゃんが言っててびっくりした、配信してるとね、あの一生懸命コメント読もうとすると呼吸が浅くなるって言ってたの、カリンちゃんが。それでね、喉痛めたって言っててさ、確かに配信中って呼吸、あのいつも以上に浅いかもとは思ったのでございます。チュウさん、こんばんは。ウリちゃん、ポポさん、ありがとうです。ドラゴンボールメンバーは中華の食い物の名前だって。ドラゴンボールって面白いよね、名前の付け方ね。なんか全体的に雑だよねトランクスとかブルマとかさ。玉露は50度ぐらいだじゃなかったかなって言ってあ、結構玉露は低めなんだ。かっちゃん200回本パチパチしてくれて、高広さんだ、ありがとうございます。中国茶にも作法あるね。なんか日本のさ、お茶もさ、私やってみたいんだよね。結構私の中でね、あのね、日本舞踊と茶道、まあ、華道はどうかな、まあできるんだったら体験はしてみたいけど、茶道と日本舞踊はと殺陣はやってみたいなってすごく思う。なんかね、殺陣とかあの役者だと殺陣を勉強したりする、殺陣を習ってる人って結構多いんですけど、なんか盾教えてるとこってさ、海外の観光客にね盾教えてたりするんだって。面白いなと思って。何の話だったっけなんでこんな話になったんだっけオレちゃん、金さん、くさー、ありがとうございます、ありがとうございます。焙煎の仕方じゃなくて発酵のさせ方。チャチャはお家の方の長女で豊臣秀吉の側室。合ってた、合ってた、倉さん。あれでしょ、大河ドラマであの北川景子さんがやってるやつでしょおりちゃん、金さん、くさー、たくさんありがとうございます。発酵させないのが緑茶、発酵させるのが紅茶、発酵を中華で止めるのが中国茶だって。まあご飯はちゃんと食うんやぞ、わかった。ちょ、飲み物飲もう。雑ってください。野菜の名前多いでしょ。ああそう、ベジータ。姫はバンド組んだらカスタネットかトライアングル、あ、任して、そこら辺ならできると思う。そう、盾うっちゃんもしくはタンバリン。タンバリンか。私あの小学生の時にクラスで音楽の発表したときに、あのね、チュルルルルってする楽器があったの。わかる？こういっぱいこうなってて、それをチュルルルルってするだけのやつ。あれがどうしてもしたくて、あれの役やってた。姫様、茶道ハマりそうって。ね、結構なんか
あの日本の作法とか文化とか結構人に説明できるぐらいは勉強したいなってすごく思う。あぶねえ、うっちゃんとかぶるとくやった三茶、三茶、三茶は何ですか。お茶立てる、立てる、立てる、これ当てる、うん、作法の話から茶道、日本舞踊、俳優さんは立てるスカイさんありがとう。こんな時間にご飯食べたらぷっくり木金、なんかね木金じゃないと思う。なんかあの金みたいなのがいっぱいこう筒状の金楽器、なんだっけで、棒でドゥルルンってするだけなの。三軒茶屋なんか聞いたことあるなとは思ったけど、地名ですよね、地名、地名ですよね、うんうんイントネーションが分からないドラゴンボールで野菜の名前はサイヤ人、え、ああサイヤ人は全員野菜の名前なんだ。ルリトンさん、北川景子と恵子さん、おいちとちゃちゃの、え、二役してんのそうなんだ。くらさん、あたい縦笛得意、すごい。あ、リコーダーとかさ、難しい。ツリーチャイムっていうの、スカイさん。あ、セイニーさん、くさー、ありがとう、おかえり。ガチャも三軒茶屋って言ってくれた。お茶の水は知ってますよって言おうと思ったけど言わなかったです。ブルマ一家は下着、義乳特選隊は乳製品の手。へえ、ピッコロとかは？スカイさん、うちにある。あ、そっか、音楽一家だもんね。お茶を立てる、この字、あー、サイヤさん、なるほど、立てるでいいんだ。それわかるけど名前わからんってか。じゃあ茶屋町、村ピオさん、くさー、だるま、だるまに草も、ありがとう村ピオさん。金さん、大大草原、めっちゃ笑ってる感なかった。ありがとうございます、大草原までいただいて。ピッコロを率いる魔族は楽器？ピッコロ楽器？ピッコロ、タンバリンは楽器の名前。え、タンバリンって人いた？ドラムって人もいた？そうそう、謎にあるのだって、小さい頃おもちゃがあり、あー確かにおもちゃにしちゃうわ。あのチリリリリとか、ちっちゃい頃ってなんかよくわかんないピアノみたいなのとかちっちゃいのあるもんね。あれの代わりに本物金さん、くさー、ありがとうございます、ありがとうございます。もう一回ドラゴンボール読め私ドラゴンボールで覚えてるのはピッコロとパンと、トランクス、ベジータ、あー主人公の名前なんだっけ待って主人、あ、クリリンね、とあの人造人間何々号みたいなやつと、ブーブーとピッコロ、小さな笛、亀仙人と、え、主人公の名前なんだっけ、ドラムとかタンバリンは人じゃなくて仙台のピッコロが口から産んだ魔物。そうなんだ、そんなの出てくるんだみーつさん、ハートありがとう。ピッコロはフルートの仲間、音域が違うだって。あ、悟空クラさんのセリフでちょっとわかったわ。かっちゃんもありがとう。悟空か、悟空とかは普通なんだね、主人公だけは普通なんだ。みーつさん、ハートありがとう。悟空、ご飯、ご点はわかる
フリーザーね、フリーザー。フリーザーはわかる。あと、ドラゴンボールは、あの人誰だっけ？パンのおじいちゃん。なんか、沖縄のさ、具志堅用高みたいな人。みつさん、だるまありがとう。きんさん、くさー。ありがとうございます。くさくさくさ。いまちんさん、かわいい、ありがとう。サタンか。タンバリンに殺されたクリリンの回は衝撃的だった。殺され慣れてない頃。ミサさんがめっちゃ話題に乗ってきているよ。お、ドラゴンボールの話かと。ミスターサタン。ダーブラわかんない。ミスターサタンだ。父ね、悟空の奥さんね。くさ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 。くさくさくさ。ありがとうです。あ、仙人さん投げてくれてる。くさー。ありがとう。スカイさんもくさー。ありがとうです。みつさん、くーさーありがとう。いもちーさん、ぽぽくまさん、ありがとうございます。くっさ、くっさ、くっさくっさ、でんでわかんない。ドラゴンボールって、いつできたの？何歳からが世代なんだろう。悟空の本名はカカロット。ああ聞いたことあるぞ、たけちゃん。ベジータとかがカカロットみたいな言うよね。あっちの人たち。サイヤ人の人たち。黒姫よ、そなたの願い一つだけ叶えて信ぜよう。あ、やめたんだよ。やめるの早いわ。西遊記アイディアを元にしていた。悟空しか出てこないよね、でもね。主人公の悟空しか西遊記感はない。やっぱりわからんティウスやね。そう。ドラゴンボール1984年ってことは？何年前？ M さんおかえり。スカイさんくさー。キーさんくさー。イマチンさんくさー。ありがとうございます。スカイさんからバラもいただき、ありがとうです。M さんくさー。ありがとう。ありがとう。俺の職場にミスターポポそっくりなドライバーさん。誰？ミスターポポ。え、お嬢生まれて3年、誰が何歳や？ 生まれて3年だと何歳や？ ちょっと分かんなかったわ今。 ウーロンは超破壊ポジションだった。だってウーロンって誰？ 全然分かってない。 バラがよく似合う。本当？ちょっと私の髪が葉っぱの役目果たしてるから似合うね。 やんやんまこたろうさん、ありがとう。36か。誰が36や。ペーペーペー。ウーロンは豚ちゃん。豚ちゃんキャラいたっけ。画面落ちちゃった。みんな戻ってこれるかな。画面落ちちゃった。みんないる？みんないますか？画面戻りました？皆さん、ただいまー。画面落ちちゃった。アプリが落ちちゃった。失礼しました。にゃんわんくさー、ありがとう。いてくれてるかな。意外とクロちゃんと年近いのがちゃうわ。誰が36や。アキちゃん、今小さカビ生えた。そう、カビ生えちゃった。 ドラゴンボールよりセイントセイヤ派。セイントセイヤの方がドラゴンボールより前なのかな。ミスターさん、それすれもうミスターポポにしか見えない。 あ、黒い服なんだ。アキちゃん、コメちゃん、オッケーリーテスカイさんもヤンヤンもありがとう。ちょっと失礼しました。画面落ちちゃった。アプリがなぜか落ちちゃったの。みんないますか？
みんな戻れましたか。セイントセイヤの後なんだ。ループしてたのしばらく気づかなかった。よくね、同じ言葉の何回も言うから。実は忘れがちだけど、クリリンは人類最強。あ、クリリンはただの人なんだよね。強いの、ただの人間で強いのクリリンだけ。ダダ星人さん、かわいい、ありがとうございます。草刈りからお帰り。え、草だクソだ、うるさいからバンされたのか。ちょっと待って、草は言っていいと思うんだ、クラさん。めっちゃおもろい。あ、お母ちゃんおやすみ、ありがとね、起きててくれて。明日も頑張ってね、おやすみ。今ちんさん、黒はリングにかける世代。何その、それアニメ。マルタン、草ありがとう。エボさん、草ありがとうです。ありがとう。買ってこようか、気分変えようとしてるじゃん。そうやなっているの、いらないの。何のここへ来てたって、一緒に住まへんかとは言わないし。でも最初に死んだのもクリリン。なんでチャオズとあんなに差がついたのかだって。シェンロン初登場の時、ギャルのパンツもらった、ウーロン。ウーロン、さっきね、落ちた時に検索してみたら分かったよ、ブタちゃん。あー、なんか見たことあるキャラだと思った。スカイさん、クサありがとうです。え、何、そういえばのりちゃんのルームにシェンロンさんっていらっしゃるけど、やっぱドラゴンボール好きなのかな。キンさん、クサありがとうございます、ありがとうございます。そういえば今年皆さん花粉症来てますか。私ちょっとこの前 2,3 日前に、なんかちょっと髪の毛がワシャワシャしてる感じがするって思って、今日ちょっと気合が入ってないからかなとか思ったんだけど、あ、これ花粉症の薄いやつかと思って。みんなもうお家なのか。まだ日本橋、今日も新宿で飲んでた。そうなんだ、あきちゃん。じゃあ酔っ払いあきちゃんだな今。朝日さん、こんばんは。いやいや、全くなし。なんか今年花粉症って言わなくない？秋。私秋と春があってね、なんか年、その年で春が激しいとか秋の方がきついとかバラバラな気がする。今年の春は私花粉症持ってた。いつも花粉症と言わないやんやん。花粉症と認めないタイプ。秋もあるのか、きついな。そう、なんか秋よく花粉症になってたイメージなんですけど、最近は春の方がひどくて、アレルギー持ちだけど花粉症なしなんやわ。そうなの。ミーサさん、夜は夜行バスの中、無音で無理やり話題。クリリンは下着でもないしお茶でも。クリリンは何、そういえば。おいしさ、確かに言われてみれば。去年の春が大変だったな、本当に。京都行った時が本当に息できなくて死ぬかと思うほど花粉症が出てた。あ、春はそれなりに症状出てたけど、思ったより早く収まってた。春の記憶がない。でもそうね、そんなすごいひどかった記憶はあんまりないな今年。
黒は何花粉がダメなの？杉、ヒノキ、なんか結構あの病院に行って検査した時っていろんなこう項目が 何種類もあって、あの 5段階であのマックス反応しちゃうやつとか、あのだし、春忙しすぎて記憶ないじゃないねえ、ちょっと今年はあまり記憶がないなんかあの丁寧に思い出せば、あーそっかあれもあったなこれもあったなって思うんだけど、パッとなんかすごい頑張ったって記憶しかないでもすごいいろいろして、引っ越しも頑張ったみたいな、引っ越しもして、あの慣れ東京の方に慣れて、なん かあのいっぱいね金沢に撮影も行ったしみたいな、頭から連想されたんじゃない、クリリンクリーンおいさんクリックかな、メインキャラだからちゃんとつけたのかな、ねびっくりした、あのなんだっけ17号だっけ18号と結婚したのクリリン、最後さあの髪の毛ふさふさだったのびっくりした、まるさん10キラキラありがとうございます。俺はランチが好きだったなーって、みそさんランチっているんだ、春は杉、春杉、秋かと思ってた杉、秋はブタクサが多いのかな、そうブタクサにも反応するんだってちょっと思ったことあるんだけど、何鼻水と目が痒くなるってそんなことあるのあれある通知表みたいだな、5段階評価、そう今小さい大分行った時より東京出てからの方が軽くなるのはなぜ、なんかあれなんかああ春はやっぱ東京もきついねっていう会話をした気がしないでもないあれ倉井さんの言葉を聞いて思った、でもそうね、秋はなんかこっちあんまりあれ、豚って星になるのねてには、そう有馬さんキラ星100ありがとうございます。落ち着く前に金沢へ撮影ね、2回ぐらい行ったね、金さんくさーありがとうございます、ありがとうございます、いい育毛剤使ったのかなクリリンって言いました、東京もきついよねって言ってた、花粉もアスファルトに積もる、そうそんな会話をした気がする、ってことは春はそれなりに花粉症出てたってことだな、秋はまだ感じてない、これからかな、11月ぐらいが一番怪しいのかな、ちゃんと薬飲んどかないとね、あれ薬飲んでるのもあるんだろうな、去年とかきつかったからちゃんと薬飲んでたらね、今年とかちょっときつくなかったりとか、ブタクサはあれか暑さで枯れてるんかな金沢文庫とか金沢なんとかって駅、神奈川になかったって言ってる、私神奈川と金沢よく頭の中で分かんなくなるの、金さんレインボースターありがとうございます、キラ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 ありがとうございます、ありがとうございます、都会は土がないから花粉が舞うのできついよってね、それで、あ確かに都会きついかもって思った気がしないでもない、いてるそばから落ちるスカイさん、クサ花火ドンパーありがとうございます、ありがとうございます、スカイさん、クサありがとうです、ブータクサかわいい、ブータクサ、おいさん花粉もあるけどふんふんふんさいもあるかもしれない、中国からの露天掘りの石炭鉱山のせい、なんかあの PM2.5 だっけ25だっけ、あ粉塵かありがとうさやさん玉や花火ありがとうございます、粉塵かちょっといけたと思ったんだけどな、違ったか、あ26分だ、そろそろランキングに行こうかなと思っております、皆さん1時間半もお付き合いくださってありがとうございます、明日の大手は後で、でもやっぱ花粉症ちょっと来てんのかな、ちょっと痒いぞ
喋ってたら可愛くなってきた。 PM2.5 あれも呼吸器に悪影響だしね。にゃわんが笑ってる皆さんありがとうございます。1時間そう、そろそろランキングに行こうかなと思っておりますが、皆さん今日も一日お疲れ様でした。今日は月曜日でしたよ。どんな一日でしたか。明日は火曜日です。早って、おいさ今日もお疲れ様ってね。皆さんもお疲れ様でした。さあでは30位からいこうかしら。え、なんか痒くなってきた。本当に花粉に気づいてしまった、あざかみさんからいきます。30位あざかみさん、たらちゃん、おるちゃん、ふがち、にゃんわん、かれらさん、ななまま、ポンさん、みーささん、かっちゃん、あっきが無になった、こむちゃん、ロンロン、タッドさん、千人さん、あきらっち、やっちゃん、ありがとうございます。そして13位がビエナールさん、12位としゆきさん、11位ベースさん、10位たかぴー、9位たけちゃん、8位おじおじ、7位まるたん、そして6位みっさん、5位とめきち、4位すかいさん、パチパチありがとうございます、ありがとうございます。そして3位がてるるるーでん、旦那様、アバターも草だった。旦那様ありがとう、やさぐれ治りますように。そして2位がてるるるーでん、じゅんさんありがとう、音符も投げてくれてたくさんもいっぱいありがとうです。じゅんさんからもかわいいいただきました。そして1位がドゥルルルードゥドゥン、キーンさん、草たくさん、本当に草に大草原にたくさんたくさんありがとうございました。草だけにありがとうございます。恐縮で草ありがとうございます。マルタン、ハイタ、ありがとう。にゃんは一週間長いって花粉のことうっかり忘れてたからだが、反応し始めてしまった。クラさん、それなあ、みささんがダジャレ言ってる。粉塵だらけの職場で働いてるから、あら、塵灰なのかな読み方。クリスマスね、本当にすぐクリスマス聞いて正月、時が過ぎるのは早いですね本当に。みんなパチパチありがとう。スカイさん、はい、ありがとうです。キーさんから草たくさんありがとうございます。みんな遅くまで本当配信お付き合いくださいましてありがとうございました。たくさんの草ギフトにキラキラにコメントも感謝感謝です。さやさん、クロファム入りありがとうです、ありがとう、お帰り。リベコさん、かわいい、ありがとうございます。リベコさん配信者さんですのでフォローお願いします。キーさん、草追加でありがとうございます。マルタンクさん、ありがとう。姫も楽しい夢見てねって、ありがとう。ウイスさんもいい夢見れますように。今日も一日お疲れ様でした。皆さんありがとうございます。マルタン、キンさん、キンさんから大草原最後にもいただいております、ありがとうございます。わっはっはっはありがとうございますでは皆さんおやすみなさいです。5秒目、4 3 2 1 0、おつくろー、おやすみなさーい。また明日。レインボースターありがとうございます。金さん